その小さな天体は太陽から遠く離れた宇宙空間をひっそりと漂っています。かつては太陽系で最も遠く最も小さな惑星として人々に親しまれてきた天体ですが、ほんの数年前までその真の姿は謎のままでした。しかし人類はその飽くなき探求心によりついにその天体冥王星へと探査機を送り込むことに成功しました。かつては冥王星は全面を氷に覆われた殺風景な見た目だと予想されていましたが、いざ冥王星の全貌が明らかになると、科学者たちが目にしたものは真っ白な氷原、赤茶色に染まった大地にそびえ立つ山脈。冥王星は誰もが想像できなかったほど複雑な地形を持っていたのです。今回は2015年に冥王星を訪れた探査機ニューホライズンズが撮影した 4K 画像とともに、皆さんを冥王星への旅へご招待します。太陽系の最果てともいえる場所でニューホライズンズは何を見たのでしょうか。冒頭紹介した通り、ニューホライズンズ以前では人類は冥王星についてほとんど何も分かっていないに等しいような状態でした。冥王星は地球との距離が離れすぎていたため、当時のハッブル宇宙望遠鏡を持ってさえモザイクがかけられたような画像でしか冥王星を撮影することができなかったのです。当時探査機が訪れていない唯一の惑星だった冥王星に対し、人類がニューホライズンズを送り込むのは自然な流れだったでしょう。冥王星探査をめぐる人類の情熱、根気、そして幸運については以前のバイエンスでも紹介した通りです。その甲斐もあり、人類は今までとは比べ物にならないほど鮮明に冥王星の姿を捉えることに成功しました。これはニューホライズンズ上の青、赤、そして赤外線領域用のカメラの画像を合成し加工したもので、実際に人間の目で見たような姿というわけではありません。しかし白いハート型の部分やその左側にある暗い場所など、地形により色が違うことは明らかでしょう。それは冥王星は地質学的、そして気候学的に非常に複雑な歴史をたどってきており、かつて予想された姿である凍りつき死んだ天体とは対極に位置することを意味します。さて、それではまず白いハート型の地形へと皆さんをお連れします。ここは冥王星の発見者クライド・トンボーから名前を取り、トンボー地域と呼ばれています。そしてトンボー地域の左側の領域は世界初の人工衛星スプートニクからスプートニク平原と呼ばれています。このスプートニク平原を見てみると、あることに気づくかもしれません。そう、月や彗星のような大気が薄い天体に多く見られるクレーターがほとんど存在しないのです。しかし冥王星も他の天体と同じく多くの小惑星の衝突を経験しているはず。そこから導き出される結論として、スプートニク平原の表面は地質学上非常に若く、表面は氷河のように絶えず流れていると考えられています。一説には表面は14万年から27万年前に形成され、その移動速度は年間10センチから20センチほど。ということはスプートニク平原の地下では氷河が流れるための対流が発生しています。つまり何らかの熱源が存在しているということ。よく見ると氷河はひびによっていくつものブロックに分かれていることがわかりますが、これは対流の影響だと考えられています。月の直径の3分の2程度しかないような小さな天体でも熱源を持っており、表面が常に入れ替わっているという事実は科学者たちに衝撃を与えましたが、その詳しいメカニズムはまだ分かっていません。またこの領域は他の場所より 2km 程度標高が低いことが分かっています。そのため太陽系のごく初期の頃に冥王星に小惑星が衝突し、発生した巨大なクレーターに窒素が集まり、現在のスプートニク平原が形成されたと考えられています。これらのことからスプートニク平原の氷河の下には実は巨大な湖が隠されており、生命の存在でさえも不可能ではないと主張する科学者も存在します。さてこの氷河は氷のように見えますが、実は皆さんがよく知る水の氷ではなく、成分は窒素です。冥王星の表面温度は
平均マイナス232度。そのため地球では気体として大気に存在する窒素が固体として氷河を形成しているのです。そしてその窒素の氷河の中にところどころ岩のような構造が見えます。これは岩石ではなく水の氷でできた周囲の山から削り取られた氷の塊です。この写真では一つ一つの氷の塊の大きさは1キロメートルから数キロメートル程度。地球でも氷河に巻き込まれた巨大な岩が悠久の時を経て長い距離を移動する現象や氷山が海を漂う姿を見ることができ、同じようなプロセスが冥王星でも発生していることがわかります。さらに氷河をよく見てみると氷河の上に等間隔の模様を見ることができます。これはメタンの氷でできた塵が降り積もったもの。冥王星の薄い大気から発生する風により砂粒程度の大きさのメタンが規則正しく氷河の上に並ぶようになったと考えられています。本来であれば冥王星の大気は薄すぎて風で砂粒は持ち上がらないはずです。しかし固体窒素の氷河が直接気体になる現象、消化によりメタンの砂粒が持ち上がり風に乗り最終的にこの砂丘のような模様が形成されたと推定されています。地球の雄大な大自然が引き起こした現象は実は冥王星でも発生していると聞くと、暗く小さな冥王星でも少しは親近感を覚えるのではないでしょうか。地球との共通点はここにも存在します。写真の中央右側に存在するのはスプートニク平原の南西部にあるライト山。人類の初飛行を成し遂げたライト兄弟からその名前を取っています。この山脈の裾野は 150km、 高さは 4km にもなると推定されています。そしてライト山は実は火山だという説が濃厚となっています。地球における火山はドロドロに溶けた岩石である溶岩を噴出しますが、冥王星における火山は氷火山と呼ばれ水や氷を噴き出します。また冥王星の多くの山は水の氷で構成されているため、ライト山も噴火による水や氷が降り積もってここまで成長してきたのかもしれません。そしてここでもクレーターらしきものが一つしか見つかっておらず、表面は地質学的に新しいと考えられています。そのためライト山もごく最近まで噴火を続けており、クレーターを水や氷で埋めていた可能性があります。地球でも雨風によりクレーターが風化し、やがて大地と同化していくように。他にもスプートニク平原の北東には極めて複雑な地形を持つ領域、通称バッドランズを見ることができます。この写真の上部に存在する巨大な崖は高さ 2km ほどであり、数百 km ほど伸びています。その下には中央付近にそびえ立つ氷でできた山と靴跡のような複雑な尾根が見えるでしょう。このような地形ができた理由はよくわかっていませんが、やはり窒素の氷河により長い時間をかけて削れていったという説が有力です。地球でも氷河や川の流れにより巨大な渓谷や山が削り取られるのと同じです。一方地球では全く見られないような急な地形の変化も冥王星ではよく見られるものです。この写真は冥王星でよく見られる地形を一枚の写真で示しています。上の方には白く滑らかな固体窒素の氷河、中央付近に見える水の氷でできた山脈、その二つの境目付近に存在するまるで尾根のように見える暗い部分、この尾根が何であるかはまだよく分かっていません。そして下の方の地形は暗く、さらにおびただしい数のクレーターに覆われています。クレーターが多く存在するということは、この付近の地表は非常に古いということを意味します。他の領域より暗く見えるのは表面に存在する化学物質の影響だと考えられています。冥王星はこの領域のように赤黒く見える場所がいくつも存在し、その中で最も有名なものはハート型のトンボ領域の西側に位置するクトゥルフ領域、小説における邪神からその名前を取ったようです。この赤黒く見える部分はかつてはソリンと呼ばれる化学物質の色によるものだと思われていました。以前のバイエンスでも紹介しましたが、ソリンとはメタンやエタンなどの有機化合物が紫外線と反応した化学物質です。タイタンやエウロパでも発生していたため、
当然冥王星でも赤黒い部分はソリンによるものだと予想されていたのですが、実は2021年にそれに異を唱える研究が発表されています。その研究によると、地球上で人工的に生成したソリンに光を当ててみても、どうも冥王星で見られるほど暗くならないとのこと。そのため太陽系外から飛来する宇宙船による変質や重力が弱いため、ふわふわの雪のような形でソリンが降り積もっているなどの説が提唱されていますが、原因ははっきりとは分かっていません。このようにニューホライズンズが取得したデータは数年経ってもまだ研究に使用されています。冥王星は小さく遠い天体ではありますが、太陽系全体の成り立ちについて多くの疑問を人類に投げかけています。人類が研究を続けるにつれ、さらに多くの疑問が湧き出て、それを一つ一つ解決するにつれて、人類の宇宙についての理解が深まることは間違いありません。かつての冥王星は氷とクレーターに覆われたつまらない天体だと思われていた時期もあります。しかしニューホライズンズによりその様子は全く異なり、地球のように活発な活動を見せる天体だということが分かりました。太陽系の最果てにおいても人類にとってもまだ分かっていないことも多く、科学という終わりなき旅はまだ続くでしょう。ほんの少しの間冥王星を訪れた私たちですが、そろそろ帰還の準備に入ります。太陽系の最果てではありましたが、地球と似たような地形が多く、地球が恋しくなったのではないでしょうか。おや、もう眠りについているようですね。それではまた。今回のバイエンスはここまで。おやすみなさい。